行機の席結局どこが一番いい問題。家族4人の場合もそうだし、子供2人親1人の時も真ん中の席が結構良かったです。あと後ろに行くほど人が少なくて静かな感じがします。シーエンさんの作業スペースに行くとおやつが置いてあったりして楽しいし、ご飯もらえるのは遅くなっちゃうけど後ろ結構いいです。まだ子供が小さい時はパシネットがつけられる一番前の席おすすめされるんですけど、パシネット便利なんやけどデメリットもあるかなっていう感じです。真ん中の席やと窓の外の景色が見えないのは残念ですよね。皆さんのおすすめ座席はどこですか？